Thank you.
自由ってなんだろうね。あんまり誰かを崇拝してしまったら本当の自由は得られないんだよね。自分の自由は自分で発見しなきゃ。スナーキーもおいでよ。今行くよムーミン。ではまたムーミン谷で会いましょう。